しようかな。ブラジル戦何時から？11時見るでしょ、見るでしょ。見たいな。日本戦よりブラジルの方が見たくないです。いやだから日本戦はだって、うん、応援しなきゃ。ブラジル戦は、はい、スポーツニュースの時間帯を避ければ見ないかもしれないですけど、うん、日本戦は朝ニュースつけた瞬間下手したらもう LINE で出ますもん。そうそうっすね、 LINE ニュースで出ます、うん、確かに確かに。日本勝った、日本負けた、うん、日本引き分けた、うん、引き分けないか、うん、そう。だから、うん、朝起きてついふとスマホをいじった瞬間にアウトを、アウトに、そうそう。か確かに。そう、それを考えると、うん、本戦はまあ見ていきたいと、頑張ってください。確かに、確かにですね。3時ですよ。起きれます？いや、起きりはするんですよ。その後。その後。起きた後がどうする？起きた後の方が大事くないです。ああ、おー、ナイスキーキーパーうまい、めっちゃうまい。あとなんか、うん、止め方がかっこいい。そう、片足一本でかっこ感じ、ういみたいな感じ。絶対決まらない気がする、うん、かっこいいもん。僕が忘れた動体視力を持ってそう、うん、失った動体視力。ナイス、動体視力落ちるのいいっすね。やっぱ落ちます、落ちます、落ちます。目がやばいっすもん。目がやばい、目のピントがやばい、ピントがやばい。OK、 あろう、せっかく、さん得意のトゥーキック。そういえばアキーさんのトゥーキック見てないな。最近ちょっとやらない。なんでできないの？やってるかもしれないけど、前ほどの精度が多分。聞こえてて聞こえてる。いや多分本人が一番分かってる。でもしょうがないですよやっぱり、うん。だってね、あんなにしてたでしょ。忙しい。忙しいだったし。お、あ、うん、リュウごめん。お前引きずってきましたよ。本当に脱走を試みた。あ、そこのねボタンを押すとね伸びる、伸びる。ナイス、大丈夫、大丈夫、大丈夫。オッケー、ナイス、ナイス、ここもらいに行こう。オッケー、ナイス、オッケー、ナイスキック。オッケー、なかなかあちらさんはガツガツ取られるという噂を。スタイルがあるんじゃないですか。洋子さんとか結構体当ててきますけど、僕はむしろそれをかわすんで。嫌がりそう、嫌がってそう。いやいや、嫌がらないですよ、嫌がらないですけど、うん、加減が難しいですよ、うん、加減、あ、なんていうんですかね、うん、こう押し合いになっちゃう。ああ、なるほど、なるほど、お腹のね、うん、なんと言うんだけど、相変わらず前に速い。肘らないですけど、フィジカルで押し合いになったら、うん、割とこの体格ですから押し出しは得意なんですよ。なるほど、そのためのその、ためのその体格ですもんね。優子さんに押されてもなかなか動じないことで、うん、そうなの、まあ、優子さん本人が言ってくれました。いや、それは優子さん、うん、体で押してもなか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 よろけてくれない。なるほど、同僚だと思ってます。負けたらもうどうしようもないです。確かに、何の取り柄もなくなりますよ。それ負けたそこまでは言ってない。何の取り柄がないと。なんかあるかもしれない。1個ぐらい。結構ワールドカップ見てるんですか。あ、ちょいちょい見れるものは見てますよ。
あ、まあ、じゃあ11時レベルのやつは見てる。フランスアルゼンチン暑かったっすね。そうなんでしょ。あれでしょ。あれですね、あの 3-4 のやつでしたっけ。3対4、うん、あれですね、ちょっとですね、見れなかったんです。飲み会で本当は見る予定やったんですけど、ちょっとなんかメイド喫茶行ってて、モエモエキュンしてたら見れなくなりました。一番すごい試合だった。そう、なんかもう、こうネットで見てたら、え、もう何、今すっごい面白そうじゃんみたいな、え、見たい、帰りたいみたいな、あ、でももう無理みたいな、そんな感じでした。ショックでした。スーパーゴールしか見えみたいな。そうな、確かにスーパーゴール集だけは見た。終わった。